恥をしない、恥を。ですが今度藤本姓に変わったらですね、藤本姓は交代するというふうにしか受け止められるんですよ。確かに交代というふうには捉えられるとは思うんですけども、この改正条例案ですね、首相命令で、改正するようにされたんですか、それとも職員提案の方で、この条例改正案が出されていったんでしょうか。先ほどのご質問ですけども、提案については職員の方から上がってきましたけども、最終的にはまあかなり部内でしっかり議論して、私が最終的に上程するという判断を下しました。ですね、12条の第1項を15日を30日にまあされたんですけど、ちょっと時間を要す場合は2項でですね、30日にしてもええと、こういうふうになっておりますよね。それをあえて1項でですね、請求があったらもういきなり30日にするという改正になっとるんですよ。できるものは15日でかろうもんですが、そこは2項で対応できると思うんですけど、なぜ1項を同じように30日に延ばされるんでしょうか。あくまでも15日以内に処理できるものにつきましては、これまで通り15日で処理をしていきたいというふうに考えております。ただ公開決定の延長する際にはですね、延長の手続きというのが必要になってまいります。公開決定等の延長通知書を作成する事務にかかる作業量、そういったところを減らして、その分公開決定に向けての事務に注力したいというふうに考えております。繰り返しになりますけど、準備が整え次第開示をしているということですので、決してその期限まで引っ張るというものではございません。極力期限の延長を行うことなく、事務処理をするよう真摯な対応を心がけてまいりたいというふうに考えております。私が考えるのは、今の理由でしたらね、一向そのままで十分じゃ思いますよ。で、できるものは15日以内に出す言われましたですよね。これが30日に変わったら30日までに出せばええというスタンスに誰もがなるんじゃないんですか。ですから一般的に出せるものは15日に出せる言うて今は答弁されたんですけど、これが 元が30日に伸びたら15日いうのは頭から消えてですね、ほとんどが全部30日以内になってくるというふうに思いますけど、どうやって15日を守るんですか。出せるものは15日に以内に出す言うて今答弁がありましたよね。その15日をどうやって守るんですか。他の職員が呼んだら、あ、30日じゃない課長さん、なんで15日以内に出さなきゃいけないんですか、言うていうふうになってくると思いますけど、そこの保証はどうするんでしょうか。15日、30日に規定すると、人間の感覚でいうと30日の方に流れるんではないかというご質問だと思います。ただ、事務量が請求件数も多くなったこともありますし、うちの、職員も本当に必死にこの15日以内に発送するように頑張ってくれてます。夜遅くまでやってますけども、やはり対応できなかった時に、先もありましたようにもあったように、延長の手続きする時にやっぱり1日2日がかかります。そうなるとどうしてもその事務の方に本来まとめなければいけない時間を取られてしまうということで、職員も本当にそこは頑張ってくれてますんで、15日になったから、30日になったから30日を限度にやる仕事をするような職員ではありません。15日にまとめて出すように頑張ってくれますんで、そこはもう信じてもらうしかないと思いますんで、よろしくお願いしたいと思います。この情報公開条例の目的は、開かれた姓制の実現というのが目的に書いたんですね。で、行政文書の公開を求める市民の権利および行政文書の公開をすべき市の義務を明らかにするって書いたんです。で、それを受けて請求があったら15日以内に出しますよ言って、市は姿勢を示しとった。
ですが今度藤本姿勢に変わったらですね、ちょっと手続きがいるんで15日をこらえてください、30日でさせてくださいということに今言われるような中身になっているんです。ということは藤本姿勢は今始まったばっかりなんです。この始まったばっかりでですね、この文書情報公開条例の目的に対して日にちを延ばすということを言うとられるんで、全国的に公開ということが随分叫ばれた、もう年も経っとる中で公開に関しては交代すると、藤本姿勢は交代するというふうにしか受け止められないんですよ。それは職員がですね、出すのに時間がないけとにかく大変なんじゃという意見はその職員の立場に立てばそうかのうということになりますけど、市の姿勢から言うたら情報公開が後退するというふうにしか見えんのですけど、そこはどうお考えですか。日数の関係でいうと15が30になるということで確かに後退というふうには捉えられるとは思うんですけども、例えば15日でギリギリで間に合わんかって延長しなきゃいけなかった案件を確実に15日以内に発送できるようにするということでのそこの余裕ができるというふうに捉えてもらえれば、で決して15日を30日にするという思いではやってませんので、職員の方も15日にむしろこの2023年でいうと13件延長した件が少なくなるような展開に持っていけるようにこの改正で有効にやっていきたいなと思っております。